こんにちは、レイトです。今回の動画ですね、WPL ジャパンの動画になります。こちらの C シリーズ専用メタル2スピードミッションギアボックスセット。こちらについてですね、ご紹介させていただきます。まず、はじめにですね、お伝えさせていただきたいのが、このメタル2スピードミッションなんですが、もう、かなりですね、上級者向けになります。で、メリットとデメリット、どちらもですね、結構大きくて、メリットも大きいし、デメリットも大きいっていう感じなんですよ。で、もうこのミッションならではっていういい部分もあるんですけど、デメリットの部分もですね、結構いろいろあるので、そのあたりもですね、把握していただいた上で導入していただかないと、特に初心者の方ですね。特に初心者の方にとっては、最悪、せっかく買ったのに付けられないよとか、使えないよとか、そういうことにもなりかねないので、本当に買う前にですね、この動画をしっかり見ていただければと思います。はい。では今回の動画ですね。まずこんな感じで進めていきたいと思います。まず一番大事なところですね。デメリットについて。で、その後にメリットについて。で、取り付け前の準備。これは本体の組み立ても兼ねてというところですね。あとは車体への取り付け。で、実際の走行比較動画ですね。ここまで今回の動画でご紹介させていただこうと思います。はい。じゃあまずデメリットからいきますね。このパーツですね。まず、海外のサードパーティー製ということもあって、いろんな部分がかなりユーザー任せになっています。ちょっと順番に行きますね。まず、プロポセットを交換していることが前提となります。でそのプロポセットを交換しているっていうのは、うちで言うとターボレーシングとか、そういったプロポをご紹介させていただいてますし、オトレー使いもしてるんですけれども、それとさらに組み合わせて370モーター、できればこのモーターがカスタムモーターなんで、370というより380モーターに対応したもので、かつ3チャンネル以上に対応したプロポセットに変わっているっていうのが前提となります。あとですね、シフトチェンジ。ここですね。ここまだやってない状態なんですけど、ここのシャフト、ここがシフトチェンジする。ここですね。ここをこうスライドさせないといけないんですけど、ここをサーボで押すんですよ。ここをちょっと工作しないとうまく動くようにならないです。で、次が、付属ネジのサイズが謎っていう。すいません。なんじゃそれって思われるかもしれないですけど、実際ちょっとそうで、ここにですね、つけるネジがあるんですけど、これなんですけどね、このなんかパッと見普通のキャップスクリューじゃないですか。なんですけど、ここの六角のサイズがですね、ちょっとインチってわけでもなさそうなんですけど、2.5 ミリの六角レンチが、ここにですね、ちょっとやってみた方が早い。これ 2.5 ですね。2.5 の六角を、ボールポイントじゃなくて、普通の方。こっちですね。こっちの普通の 2.5 ミリの六角を、ここにはめようとすると、ギリギリはまんないんですよ。うまく回せないんですよ。実際トルクがかかると。で、たまに入るんですよ。で、それ精度の問題じゃんってなると思うんですけど、多分そうです。で、ボールポイント、この先っぽが玉みたいになってるやつですね。の六角。これだと、かろうじて回せます。そんなすごいトルクが必要な場所ではないので、一応これで回せるんで。じゃあ、代わりのネジ使えないのって言うと、使えますね。M3 サイズで全然代用はできるんで、もし気になる方はちょっと代用していただかないといけなくなる部分かなというところで、これが付属ネジのサイズが謎と。多分精度不足か、ちょっとすいません、インチなのかもしれないですけど、ちょっとそこは事前に知っておいていただきたいところの一つっていう感じですね。で、次がですね、干渉を避けるため、ボディ側に加工が必要というのがありまして、干渉するのはどこかというと、ほとんどの場合これですね。ここの、後で実際に組み立てていくんで、その時にも、もちろん見ていただくんですけど、ここがですね、だいたいボディに干渉しちゃうんですよ。で、ここを避けるためにボディ側ですね、ここにちょっと空間、クリアランスを作っていかないといけないっていうのがあります。で、次が C34 への搭載がですね、超難関です。C14 とか24はまだ、比較的ですね、簡単につけられるんですけど、C34 にこれをつけようと思うとかなりいろいろ難しくてですね、その主なところがプロペラシャフトの長さですね。これまさかのですね、これ今ちょうど今回C34 でやってみようと思ってるんですけど、この C34 にこれをこう乗せた時にですね、プロペラシャフト、このプロペラシャフトの長さがですね、純正のメタルプロペラシャフトだとちょうどいいやつがないんですよ。
で、どうするかっていうと、これは今回ご紹介させていただくんですけど、このプロペラシャフトも、サードパーティー製のものにちょっと変えないと、ちょうどいい長さが保てないっていう形になります。で、あともう一個ありまして、で、次がですね、サスリンク。これですね、ここなんですけど、これが、このサーボに干渉しちゃうんですよ。で、避け方いくつか考えられるんですけど、ちょっと今回は比較的一番簡単かなと思える、回避方法でちょっと回避。こっちで避けるっていうより、このサスリンクのつける場所をこっちじゃなくて外にするっていうだけなんですけど、こっち側ですね。ここに今ついてますけど、これをこっち側にするっていう。それでご紹介させていただくんですけど、あとは、このサーボのマウント場所ですね、をちょっと変更するっていうことも考えられるんですけど、ちょっとそれは今回やらないです。で、次、たまに溶接部分が取れるっていうのがありまして、これも、すいません、もう、なんじゃそれと思われるかもしれないですけど、もうこれが海外製品の、しかもサードパーティー製の、なんて言うんでしょう。もう、洗礼じゃないですけど、もうそういうもんっていうところは正直ありまして、もちろん、こうやって事前にご説明させていただくんで、そんなの嫌だよっていう方はもう買わない方がいいんですけどそれ何かっていうと、ここですね。ここがたまに取れます。ここちょっと溶接で、このシャフトに対して、ここになんか L 字のレバーみたいなの出てきてると思うんですけど、ここがちょっと今焦げ目みたいので、こう溶接してる跡がなんとなく見て分かっていただけるかなと思うんですけど、ここがたまにパキッと取れちゃうんですよ。でここどう対応するかっていうと、このスプリングをこう避けておき、このスプリングを避けつつ、瞬間接着剤で止めちゃいます。で、意外と強く止まるんで、実際僕も1個取れちゃったんですよね、ここは。パキッと溶接が。で、と思って、ここを避けながら、スプリング一緒に接着しちゃうと、スプリングの意味がなくなっちゃうんで、もちろんこれ避けながら、ここに瞬間接着剤ですね、一滴垂らして、で、固まるのを待って、で、実際にですね、それ固まった後に運用してるんですけど、全然取れないんで、そこはそういう対応をしていただければ問題なさそうかなっていうところになります。で、次のデメリット、超ローギアになります。これはもちろんメリットでもあるんで、人それぞれ好みというか、どういう仕様の車に仕上げたいかみたいなところで変わってくるところだとは思うんですけど、2スピードミッションなんですが、もうローギアの方はもう超低速、超鬼トルクみたいな感じになります。で、ハイギアの方でもかなり遅いです。で、これは、この動画の最後の方で、走行比較動画という形で、実際に見ていただいて比較はしていただこうかなと思うんですけど、いずれにしても、もう超ローギアになるっていうところが、デメリットであり、メリットであるっていう感じですね。次が、電池消耗がめちゃくちゃ激しくなります。これ、黒いモーターが標準でついてるんですけど、これ実際ですね、別で売ってるハイパワーモーターっていうのがあるんですけど、それと同じ仕様のモーターがついてるんですよ。ピニオンは違いますけどね。ピニオンのサイズは違うんですけど、モーター自体はもうカスタムモーターとして販売しているハイパワーモーターっていうやつ。それと同じものになりますので、かなり電池の消耗が早いです。かつ、これローギアなんで、もう、モーターもですね、実際運用するとき、走らせるときも分回す感じになるんですよ。なので、もうずっとふんふんって回ってるような感じになるんで、なおさら消耗が激しいと。で、体感なんですけど、だいたいもう3分の1ぐらいになると思ってください。もちろんこれ、走らせ方とか遊び方とかにもよるので、何分ですって言い方できないんですけど、当然人によってアクセル握ってる時間違うじゃないですか。スロットルをこう握ってる時間だったり、どれぐらい握るかっていうのは、走らせる場所、走らせる人、遊び方、いろいろで変わってくるんで、何分っていうのはちょっと言えないんですけど、実際にそのノーマルの車体と比べた時ですね、これをつける前と比べた時に、僕の個人的な体感ではあるんですけども、3分の1ぐらいって言っても、大げさじゃないかなっていうぐらい走行時間は減ります。はい、こんな感じで、まずですね、ちょっとデメリットのところからザザザッとご紹介させていただいたんですけど、結構ありますよね。で、最後の電池消耗っていうところについては、標準搭載されているモーターが、そもそもカスタムモーターっていうところで、しょうがないところではあるんですけど、それ以外については、もちろん今回の動画でですね、対策方法を、紹介はさせていただきます。はい、というわけで、このパーツ、正直お値段も結構するじゃないですか。で、自分でいろいろ
工作とか工夫して取り付けるっていうのが、好きだと。そういう方は、いいと思うんですね。走らせるだけじゃなくていじるのも好きっていう人はいいと思うんですけど、全然楽しめると思うんですけど、せっかく結構いいお値段して買ったのに、そんなに自分でいろいろやらなきゃ使えないのと感じる方はですね、むしろそう感じる方の方が、普通なんですよ。正常っていうか普通なんですけど、そういう方はちょっとこのパーツに手を出すのは正直ですね、やめておいた方がいいと思います。はい、じゃあ一通りですね、残念ポイント、デメリットの部分ですね、お伝えさせていただいたところで、今度はいいところですね、メリットの部分もしっかりお伝えさせていただきます。まずちょっとざーっとお伝えすると、超ローギアですと。これはさっき言った通り、デメリットでもあるんですけど、超ローギアの仕様にできると。で、次が2足なのに腹下の最低地上高がかなり上がるっていうのがあります。あと、フルメタルになるので、ギアも含めてですね、かなり丈夫になります。あと、重いと。これは、車体をですね、重く仕上げたいなという方にとっては、メリットになるんじゃないかと。で、最後、かっこいいと。これはですね、もちろん人によるんですけど、もう、全部メタルでできてるんで、物として、この辺の造形とか、めっちゃかっこいいですよね。こんな感じで。物としてかっこいいと。はい、まずメリットですね。ざっとお伝えしてこんな感じのものがあるんですけど、特に最初の2つの効果、結構絶大ですね。スピードはいらないけど、とにかくトルクを上げて、腹下のつっかいをなくしたいと。つまり、凹凸の激しいようなところですね。そういうところをこう、もりもり進んでいくような、まさにロッククローリングっていうようなジャンルになると思うんですけど、そういった遊び方をしたい、そういう仕様にしたいという方にはとてもいいと思います。はい。で、すいません。ちょっと突然なんですけど、今動画を編集していて、以前ですね、このメタル2スピードミッションを搭載した C54 走らせてた動画あるなと思ったんで、ちょうどそれを見ていただければ、特にメリットの方にはなっちゃうと思うんですけど、それを見ていただけるかなと思ったんで、ちょっと流しますね。あ、内臓がでいけちゃいます。はい。こんな感じなんですけど、ちょっともう一回同じの流しますね。ちょっと見ていただきたいのが、モーター音に対してゆっくりですよね。モーターめちゃめちゃ回ってるんですよ、これ。多分3万5000とか、そんぐらい回るようなモーターなんですけど、それがすごい音が出てるっていうのと、あとこれですね、この腹下。全然こんな凹凸のところでも、引っかからずにいっちゃうっていうのが、すごいメリットの部分ですね。でここから2足に入ります。2足のスピードで、逆に言うとこれぐらいしか出ないっていう感じにはなります。最初の木のところですね、薪のところを超えてるところは、ローギアになります。でいけちゃいます。はい。というわけで、メリットとデメリットについては以上となります。続いてですね、実際に組み立てて車体に取り付けるところやっていきたいと思います。今回は一例として特に搭載が難しいこちらですね。こちらの C34 でやっていきます。で、まずはじめにですね、搭載前の準備として、モーターに配線をつけてサーボも取り付けて、さらにそのサーボでですね、シフトチェンジするまでの、機構の部分ですね、そこをちょっと工作していくという形になるんですけど、まず配線ですね、つけちゃいましょうか。はい、一応これが、こう、買いました、届きました、開けましたっていう時に、こんな感じになってますよっていうので、こう一通り入ってるんですけど、こんなような状態で、ここからですね、組み立てていきます。でちょっとまず配線やっていきます。
これ今出したとこですけど、よくここ曲がってるんで、配線つける前にですね、ここは先の尖ったこうペンチなんかで、こんな感じでキュッて握ってあげるとまっすぐになるんで、何回もやると折れちゃうんで気をつけてくださいね。届いた時にちょっと曲がってるぐらいだったら、これでキュッと、本当にキュッて握るだけって感じです。それでもうこうまっすぐにピッとなるんで、ここからですね、ハンダ付けで配線をつけていきたいと思います。で、このあたりの、配線の仕方については人それぞれだと思いますので、今回は本当に一例っていう感じで、付属してる配線ですね。それをそのまま使っていこうと思います。これですね。こんなやつがついてるんで、これを使っていきます。ちなみにこの付属の配線、結構いいやつですね。22AWG っていう太さで、こういうラジコンでこういうモーター使うときには十分な太さで、しかもシリコンワイヤーって言って、このゴムですね。ゴムがシリコンで柔らかいやつなんで、これ結構いいですね。で、プロポセット変えてる場合は、もうリバース設定で対応すればいいと思うので、普通にモーター管の赤い印がついてるところに赤い配線ですね。その反対側に黒い配線をつけていきます。はい。で、今回これだけで進めちゃいますけど、もしですね、ノーコン対策とか気になる方は、ここにですね、コンデンサーをつけるといいと思います。はい。では続いて、このサーボですね。付属のサーボを、このサーボも見ると、ギアもメタルになってるんで、結構いいやつなんじゃないかなと思うんですけど、これをですね、このミッションにマウントしていきます。で、ステーがあるんで、まずステーにですね、このサーボをつけていきます。で、これが、ここに穴が2個あると思うんですけど、ここにこんな感じでつくんですね。で、つける前に、こうつけちゃうと、こっちのビスがですね、ドライバーでアクセスできなくなっちゃうんで、先にこれをつけておきます。この向きですね。この向きで取り付けます。で、ここで使うビスが付属しているちっちゃい銀色のビスで、上がちょっとお皿みたいに広くなってるやつですね。これを使います。もちろんこれですね。サーボのケース樹脂なんで、あんまりきつく締めるとここパキッと割れちゃうんで、そこは加減しながら取り付けてください。こんな感じになります。で、今度これですね。この黒いビス。このキャップスクリュー。これがついてると思うんで、このビスを使って、この向きですね。この向きでつけるんで、こんな感じですね。これで、とりあえず、サーボのマウントができました。で、続いて、ここがですね、ちょっと面倒なところでもあり、ちょっとこういう工作とか好きな人にとってはちょっと楽しいところみたいな感じなんですけど、このサーボホーンがいろいろ付属している中で、まずちょっとこれだけつけてみるんですけど、これ、とりあえずこんな感じになるんですね。こんな感じ。で、次にこんなのがついてるんで、これをですね、この丸い金属のこのパーツ、これに横に穴が開いてるんで、このネジ穴にこの芋ネジを一旦軽く入れて、で、ここですね。ここに入れて、基本的には、ここですね。ここが辛い位置になる感じ。なので、シャフトが出るか出ないかぐらい。この一番端っこでいいと思います。に、こんな感じで一旦止めます。芋ネジでギューッと締めていけば止まるんで、この状態ですね。で、ここで、ってなるのが、このサーボホーン、これでここ押したいんですけど、これ合わないんですよ。押せないんですよ。で、ここちょっと工作しなきゃいけないんですけど、もちろんここのやり方は、ご自身で工夫されて、この方がいいじゃんっていう方法があれば、全然それでやっていただければいいと思うんですけど、今回の例としてはですね、
この形、これも付属してくると思うんで、これの一部を使って、このサーボホーンの厚みをですね、ちょっと厚くしてあげたいと思います。もう、このサーボホーンの、こう切っちゃうんですね。結構適当でいいんですけど、こう根元すぎるとちょっとつけるのが難しくなるかもしれないんで、この根元から穴がポツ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 って開いてますけど、この1番目の穴と2番目の穴の間ぐらい、この辺りで切るのがいいんじゃないかなと思います。こう切ると先っぽこんな感じになりますよね。これをちょっと一回外します。ここにつけたいんですよ。こんな感じで。この向きだとしたら、右側ですね。こちら側にこれをこうつけて、厚みを増して、そうするとさっき押せなかったこのシフトチェンジするためにこう押したいこのシャフトですね。このシャフトの最後のこの丸い部分のところ、ここにこう当たるようになるんで、ちょっと実際にやってみますね。で、ここなんですけど、まあ、一番簡単なやり方としては、ちょっとここ、ペーパーで面を整えつつ、ちょっと荒らしつつ、瞬間接着剤ですね。瞬間接着剤の食いつきをこう、良くするっていう意味で、こうペーパーでこすってですね。で、こっちも一緒ですね。こっちちょっとペーパーだとやりづらいんで、金属のヤスリでやりますか。ここですね。このパーツのここの面を、なるべくまっすぐ、こんな感じで。で、ここをもう瞬間接着剤でピタッとくっつけちゃう。これで十分運用はできると思います。両方荒らしたんで、もう瞬間接着剤つけるだけでもかなり強くつくとは思うので。ただ、より万全にっていう形であれば、ここにピアノ線ですね、を通して、こうパチって切っちゃうっていうのがいいんじゃないかなと思います。一応今回それもやってみます。これですね。これが1ミリ径のピアノ線なんですけど、この穴がですね、ちょうど1ミリなんで、この1ミリ径のピアノ線、ちょっとグッと押すと、この中に入るんですよ。なので、これですね。さっきのやつを、この向きで、こちら側を厚くしたいんで、ヤスリでこすった面と面をこう合わせるようにして、で、まあ無難に一番先の穴、先っぽの穴同士でこうつなげるのがいいと思うんですけど、この状態ですよね。この状態で、ここの間を瞬間接着剤で止めちゃうんですけど、ちょっと瞬間接着剤が穴に入っちゃうと、もう一箇所止めたいんで、先に2箇所にピアノ線を通しておくのがいいんじゃないかなと思います。もちろんピアノ線なんで、ちょっとこういうごっついニッパー使わないといけないと思うんですけど、こういうのを使って、1本ですね、ちょっと短めにピアノ線を取って、で、さっきの、ここですね、ここに、2箇所ですね。で、ここのやり方ももう、全然決まったやり方ないんで、うまくいけば、どういう感じでもいいと思うんですけど、一応両方通した状態で、僕はこのまま一回接着しちゃいます。で、接着が固まったら、こっち側を切り飛ばすって感じですね。最近僕この瞬間接着剤すごい気に入ってるんですけど、100均で売ってて、ハケ付きっていうのがあって、めちゃくちゃ便利ですね。すごいおすすめです。ちょっと今回これ使うんですけど、これで、もちろん普通のでも全然いいんですよ。全然いいんですけど、今回ちょっとこのハケ付きで、ここに塗りますね。塗って、こんな感じで、両方に線が入ってる状態ですね。で、しっかり接着します。でちょっとこのまま固まるまで待ちます。はい、こんな感じである程度固まったらですね、当然出っ張ってるところはどうにかしてこう切り落とすという風にしてください。
あとは、まあちょっと整えたりしながら、この、ちょっと、切り飛ばした後の、ちょっとした出っ張りとかがあるかもしれないので、この辺はちょっと整えて、はい、これで完成ですね、この部分は。これを取り付けていくんですけど、ここに。もうこの時点で、サーボのセンターは出しておきたいので、当然ですね、メカはちょっと一式つなげた状態で、これ通電させて動く状態にします。はい、というわけで今ですね、これから組み込む予定のこの車体にですね、一旦、このミッションをつなげて通電させて動く状態にしたという感じになります。で、今回は、いつものこのターボレーシングのプロポセットですね。これを使っていますと。で、こんな感じで、今車体の方のこのステアリングサーボが動いて、で、スロットルを動かすと、こっちですね。こっちが動く状態。で、3チャンネルに今回は割り当ててるんですが、3チャンネル押すと、このシフトチェンジ用のサーボが動くっていうような状態にしてあります。で、この状態にしてからですね、これを取り付けるんですけど、取り付ける位置ですね。取り付ける位置について説明させていただきたいんですが、これちょっと間違えちゃうと最悪このサーボ壊しちゃうんで、使ってるうちにですね、すぐに一瞬で壊れるってことはないんですけど、長く運用していく中で、設定間違っちゃってると、寿命をすごく縮めちゃう。で、最悪故障に至ってしまうってことがありますので、ちょっとここ慎重にやっていただきたいんですけど、で、ちょっと一旦関係ない位置で動きだけ見ていただくんですけど、これ動かした時にこれこんな感じで動きますよね。で、これをですね、ここにつけて、実際にはこんな感じの動きにしたいんですよ。なんですけど、これをこう押したとき、これがローギアなんですね。で、離すとハイギアにこう戻ってくるんですよ。この動きをこのサーボでやるんですけど、このシャフトがですね、切り欠きがここまであるんで、なんかこれすごい動きそうに見えるんですけど、実際はですね、さっきやった通りで、これぐらいしか動かないんですよ。5ミリぐらいですね。でこの動きをこのサーボでやるだけなんで、この限界を超えたところに、これがですね、行くような設定にしてしまうと、実際は行かないんで、ずーっとサーボが、って押し続けちゃうんですね。それってすごくサーボに負担がかかるんですよ。なので、ここをうまく調整していただきたいんですけど、目安としては、これをですね、限界まで押した状態。この時に、ここにつけちゃうっていうのが、多分一番、まずですね、安全な方法かなと思うんですけど、こんな感じ。ただ、これ、実際やってみるとわかるんですけど、そんなに細かくないんですよね、ここのサーボの刃の数が。なので、一コマずらしただけで結構角度変わっちゃうんで、なるべくこの位置ですね。で、ちょっと今、ある程度いい位置についたんで、ここのビスですね、止めちゃうんですけど、で、ここで使うビスはこれですね。ちっちゃいシルバーのビスがついてきてるはずなんで、これを使って、このサーボホーンですね、固定します。で、この時に、ほんのちょっとでいいんで、まだ押せるよっていう状態にしておいてください。そうしないと、さっき説明した通りで、もうこれ以上押せないよっていうところをこれが押そうとしてる状態っていうのが非常に良くないので、それを加味して、ちょっとですね、まだ押せるっていうところは必ず確認してください。で、実際にちょっとやってみますけど、こういうことですよね。はい。で、今度、ここからですね、このエンドポイントアジャスト。これで対応するのが多分一番安全だと思います。ちょっとやってみますね。このターボレーシングの場合は、これですね、エンドポイントアジャスト、3チャンネル、で、今この状態なんで、ここで 100% から上げていくんですね。そうすると、このサーボがだんだんこっちに寄ってくんですよ。ちょっと今120まで来ちゃったんですけど。
このプロポの場合これ最大なんで、ただこれで、そうですね。これで、今ちょうどローギアにぴったり入る。で、サーボに負荷がかかってないと。そうですね。ちょっとすいません。画面で分かりづらいかもしれないですけど、本当に、ほんのわずかですけど、ちょっとガタがあります。このサーボが押してるこの位置から、もう少しだけこのシャフト行くんですよ。この状態が、まあ理想の状態です。で、これ結構シビアなんで、いまいち、これ今サーボに負荷かかってるのかなってわかんない場合があると思うんですけど、その場合はですね、ちょっと1分ぐらいでいいんで、この状態で置いといてみてください。で、もしサーボに負荷がかかってる状態だと、これがあったかくなってくるんですよ。ずっと通電して、ずっと動こうとしてる状態なんで、こう熱を持ってくるんですね。それで一応判断していただければ大丈夫かなと思います。で、今度は、こちら側、無駄にめっちゃこっちまで来てるじゃないですか。で、これも一応プロポの設定の方で、下げることができるっていう場合が多いので、これも一応やっておきましょうか。この状態で同じですね。さっきのエンドポイントアジャストっていう EPA ってやつですね。これをこの3チャンネルにして、で、今もうこっちにあるんで、ここが今 100% なんで、これをですね、下げれるだけ下げとけばいいと思います。0でしたね。0までいけたんで、これで、さっき思いっきりこっちまで来てたのが、一応これぐらいでとどまるようになったんで、そうですね。これで、まあ今回のこのプロポセットを使った場合の、できる限りの調整っていうのができた状態かなと思います。はい。じゃあ、ここからあとはですね、車に積んでいくだけっていう感じなんですけど、ちょっと今回は C34 とちょっと一番ややこしいやつですね、に乗せていくパターンになりますので、ちょっと実際にですね、積み込むときに干渉するところがあるんで、そこを説明しながら、乗せていきたいと思います。はい。じゃあ一応、さっきの状態からスイッチ切ってですね、プロポも車体もスイッチ切って、バッテリーもですね、外した状態になります。で、一旦この辺も外しましょうか。で、もちろん、今回の場合はもともと2スピードミッションついてるんで、普通の方ですね、メタルじゃなくて、普通の2スピードミッションがついてるんで、それを外します。すいません、今、ライトつけ忘れてたの気づいて、急に明るくなったと思うんですけど、これ、すいません、一旦ですね、これがミッションですね。ミッションと元々のプロペラシャフト一式全部外しましたという状態です。で、ここからですね、これをここに乗せていくんですけど、ちょっと一旦つけちゃいましょうか。まあ、この辺りはそんなに難しくないですね。このネジの穴が開いてるんで、それがこの穴ですよね。場所は合ってるんで、ここにつけていくんですね。で、ここで、このネジをですね、こう、つけようとした時にすでにわかると思うんですけど、ここですね。C34 の場合、サーボのこの角と、このサスのリンクのロッドエンドですね。ここが干渉しちゃうんですよ。で、ここを避けるのに、このロッドエンドを削るっていう方法でもいいと思うんですけど、あんまり気分のいいもんじゃないと思うんで、その避け方としてですね、これをひっくり返しちゃいます。ボールを外に持ってきちゃうってことですね。ちょっとそれやってみますね。これをですね、こういうことですね。で、反対側も、片側だけやるのは良くないと思うんで、もちろん両側ですね。干渉してるのは片側なんですけど、左右対称にしないと、当然、走れないことはないと思うんですけど、良くないんで、こっちもですね。はい、こんな感じで、下のロッドだけですけど、
内側についてたのをひっくり返して外側につけたっていう状態です。これでも一応そんなに動きが変わるわけではないので、大きな問題はないかなと思います。じゃあこの状態でさっきと同じくこれ乗せてみますね。で、ここのネジが動画の最初の方でも言ってたちょっと謎のサイズで、ボールポイントだとなんとか回せます。はい、取り付けました。これでここですね、干渉はなくなりました。もちろんここ取り回し変えちゃったんで、リアだけ外でフロントだけ内側嫌だなっていう場合はフロントも変えちゃってもいいんじゃないかなと思います。じゃあ、あと配線まとめますね。はい、これで一応配線もですね、元通りにしたんで、とりあえずミッションの乗せ替え自体はできたという状態になります。で、今度はこれでボディを乗せていくんですけど、おそらくここは干渉すると思うんですよね。ちょっとやってみますね。そうですね、今ボディつけてみたんですけど、もう明らかにちょっと印つけといて後で説明しますね。ここ今見づらいと思うんで、ここのさっきのシフトチェンジをするためのサーボホーン、これがですねボディに思いっきり当たっちゃってます。ちょっと印つけて外して説明しますね。ここですね、こことこうか。はい、じゃあちょっと今ちょっと下手くそだったんですけど、印つけたんで一回外します。これなんですけど、さっきつけてみたところ、この位置なので、ここもか。ここが干渉してました。なので、ここをカットしないといけないですね。ここです。このサーボホーンが、ここ、ウィンウィンって動かなきゃいけないのに、ここにちょうど、この部分が干渉してたんで、ここをカットすれば、C34 の場合はうまく動くと思います。じゃあちょっとここ切っちゃいますね。はい、こんな感じですね。今、印つけたところをちょっとカバーするような感じで、こんな感じで穴を開けました。で、これでちょっと取り付けるんですけど、わかりやすいように、干渉してたのはここだけなんで、ちょっとこのまま、変な感じですけど、このままつけちゃいますね。これが、ちょっと今ボディなしでつけちゃってますけど、ただ、ここに爪がついてるんで、ある程度、実際に乗った時と同じ場所には来るんで、これで見ていただくと、ちょっとまだ当たってますね。見えるかな？ここがちょっと当たっちゃってて、で、反対側から見てみても、ここですね。ここが、ちょっと今穴が左寄りすぎたんで、もうちょっと右も開けたいですね。ちょっともう一回開け直します。はい、今開け直してみたんですけど、これでもう、こんな感じですね。この部分、十分穴を開けて干渉しないような感じになったんで、これでちょっと動作チェックをしてみたいと思います。お、まだ当たりますね。ここがちょっと当たりますね。こっちのちょっと上が当たっちゃってました。こんな感じで。かするぐらいですけど、ちょっとここももう一回開け直します。他は大丈夫そうなんで。はい、もう一度ちょっとさらに広げてみたんですけど、大丈夫ですね。これで、こう動かしても全く当たらなくなったんで、これで問題ないかなと思います。で、これですね、実はC54、さっきちょっと出てきた金色のやつ、あれも本当に同じような加工をしてあります。なので、このミッションですね、載せるときにボディ側も加工が必要になりますよっていうのはちょっとこういった点になりますので、ちょっとやっぱり工作の難易度としては、特に工具、さっきミニルーター使ってやりましたけど、ああいうようなのがあれば比較的楽ですけど、これ、そういうのがなくてやろうと思うと結構大変じゃないですか。
なので、ちょっとこういう点も考慮して、自信のある方というか、できそうだなという方じゃないと、このミッションですね、難しい点かなと思います。なんか、この状態初めて見たんですけど、このシートしかついてない状態。なかなかスパルタンでかっこいいです。すいません、どうでもいいか。じゃあ、ここからですね、ボディしっかりつけて完成させたいと思います。あとすいません、プロペラシャフトがありましたね。ちょっと説明のために後回しにしちゃったんですけど、ミッション載せました。当然このままだと駆動が伝わらないんで、ここですね。ここにプロペラシャフトをつけないといけないんですが、この C34 のもう一個の難点ですね。このミッションでぴったり合うプロペラシャフトが、純正のオプションではないと。これですね。このプロペラシャフトなんですけど、物自体は結構細身でかっこいいんですけどね。これが同じくサードパーティー製になるんですね。で、やっと合う長さ見つけたんで、一応うちでも取り扱いはして、ショップの方にですね、置いておくようにはします。で、これも概要欄にリンクを貼っておくので、良ければまたチェックしていただければと思うんですけど、これを使います。で、取り付け方自体は別に特別なものではないので、サクッとつけちゃいますね。もちろんネジロック剤ですね。ネジロック剤を使った方がいいです。はい、こんな感じですね。これは、このミッション買うような人は、この説明はいらないと思うんですけど、普通に取り付けるだけですね。はい、こんな感じで、無事完成したという感じですね。はい、じゃあ、あとはこれでしっかりボディつけて、走行比較ですね、の動画に移りたいと思います。はい、じゃあまず、普通の2スピードミッションのハイギアですね。はい、こんな感じで、結構スピード出ますよね。で、次が、普通の2スピードミッションのローギアです。はい、こんな感じで、ゆっくりになりましたね。その代わりトルクは出るっていう感じですよね。はい、じゃあ続いてメタル2スピードミッションのハイギアですね。ハイギアがこんな感じです。これスピード出る方でこの速度ですね。で、続いてローギアの方ですね。ローギアはこんな感じです。モーター音に対してこのスピードっていう、いかにトルクが出てそうかっていうのをお分かりいただけるかなと思うんですけど。はい。で、一応最後に、ちょっと気になるところとして、ローとハイですね。2スピードミッションがローで、メタル2スピードミッションハイギアだとどうなるかっていう。こんな感じですね。さすがに、2スピードミッション、メタル2スピードミッションのハイギアの方がちょっと早いかなっていう感じですね。はい。というわけで、今回もですね、ちょっとかなり長めの動画になってしまったんですけれども、このミッションですね。特性というか、あとはメリットとデメリットですね。事前に把握した上で、使っていただく分には、かなり面白い仕様の車がですね、作れるんじゃないかなと思います。で、今回もですね、また、もうちょっとこういうところが知りたかったよとか、何かあればですね、コメント欄からご質問いただければと思います。では今回の動画ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。